あ行くぞ。あ、これ完璧や。でかいんだろうな。でも本当はフォアややばっ。うまい。帰ってこい。いや、いい球でかいかやけどな。やっぱ上がるでしょ。うん、いい球。切れろ切れろ。前に行く。やっぱり上りじゃないね。向こう行くよね。ナイス。危ねナイス。いや、入ったと思ったんすよ、でも。え。いや最後伸びんかったきやべえって思って。このめラインでうん、今のめちゃくちゃ。なんかボケる時あるな、たまに頭が。よいしょ。うまい。うまい。ああ、ダメか。いかんかった。ちょっとでかいかな。うん。4丸けど。怖い。ああ、ダメか。風を計算しすぎた。いや、でもナイスホースよ。あだ。しゃあ。攻めきれん。おお、ナイスショット。ああ、でも風か。左を相当警戒してる。出てきたね。はい。 227ヤード。もう相当多分風の音入ってるけど、多分4メーター5メーター。右なのピンどこだ。うまい。ああ逃げてるよ。もうああでも一応っすね、余裕で。余裕では行ってるんだけど、どこ打ってんのよ。入れ。今はもうドンピシャと思ったけど、行っちゃった。よし。見ようまい。ナイス。ナイスピン。う。ああ。
ね、吹いてきたな。待って。左からの風。左から。うまい。なんか左行くの。でかいよ。この風が全然なかったね。なかったですね。出玉完全ピンやったんですけど。いや、完全に風に対して逆らった気が若干うまくいったと思って。おかしいの？うまい。ああ、左跳ねた。行くのか。ね。来た。うわー。スリーウッドで。おうまい。今の完璧やねえですか。あ、取ったね。はフックは打てんもん。うまい。これスピン。おうまい。ナイス。素晴らしい。ありがとう。風があるな。風があるね。風があるってことはちょっと浅くなるんで。やばい。切れるか、やっぱり。いや、切れるにしてもそこまで行きますか。ナイス。おお。マジかよ。これは左から風が吹いてるんで。ナイスショー。完璧や。これだ。それさ、ちょっと自分ももう一回打っていいですか。どうぞ。これだ。71、67ヤードイメージ。いや、切ったのに全然止まんね。最近の中では一番切ったつもりだったね、今。音も完璧やったんですけど。うん、もうシワが乾いたけん、これはめっちゃ切れると思ったのに、こんなに止まんないのか。よし。切れんな、切れんな。うわー、切れる。すげえ切れる。ナイスパ。はい、もうダメだ、これはもうクリークを抜いちゃう。待ってよ。うわ、
109ヤードぐらいのキャリーのイメージ。おお、うまい、素晴らしい。めちゃくちゃいい球。おああ、怖かった。おー、アゲンスト吹いてきたけわお、完璧な入れ方やねですか。ど。か。いったっすいったっす。オッケーオッケー。いいなぁ。よし、ちょうどあと1回分や。アゲインストにフォローかもしれんけどね。よし、今度こそ。目は右。なんかすげえ切れと。もうちょい左だ。こんだけ入らんとやっぱり。だんだん回ってくる。よし、行こう。いい感じ。ああ、切れるっすね。うそー。オッケー。本当に。よいしょ。どう。見るよ。はい。お願いします。珍しく。左嫌がってる。おお。すげえ球。今のは狙ったスイングできたけど思ったより上がったね。おっとあれすげえ風に持ってかれたね今。何今。なんか読めないな。ボール大丈夫ですか。大丈夫。はい。うまい。止まんないか。止まらんっすね。ああ、やっぱりベントのイメージがあるんやろな。行っちゃう向こうに。リベロ。すげえ打った。こんなはずでは。玉砕。